警察によりますと22日午前2時過ぎ小牧市小牧原新田の信号のない交差点で乗用車と普通貨物車が出会い頭に衝突しました乗用車を運転していたのは川辺町議会議員の佐伯俊容疑者で呼気から基準値を超えるアルコールが検出されたため酒気帯び運転の疑いで逮捕されましたこの事故によるけが人はおらず 佐伯容疑者は去年8月の町議選で最も多い700票余りを集め初当選していました。